はい、皆さんこんにちは。今日はこのよじったティッシュでくしゃみは本当に出るのかということを、実験してみたいと思います。はい、では早速始めていきます。はい、いきます。やべとれた。はい、ということでよじったティッシュでくしゃみは出るということが分かりました。はい、皆さんもぜひ試してみてください。ご視聴ありがとうございました。